こんにちは、コロコロキッチンです。今日は台湾在住マダムから教えていただいた本場のルーローハンを作ってみたいと思います。では行ってみましょう。まず干し椎茸2個をボウルに入れます。水を注いで冷蔵庫に一晩置きます。時間がない場合はラップをしてレンジ2分かけても OK です。一晩寝かせるとこんな感じです。エシャロットは揚げ焼きにします。底の部分をまずカットします。皮を剥いていきます。皮は少しひねるようにすると剥きやすいと思います。先端の部分もカットします。大きいものは半分に切ります。全体を 2-3 ミリの薄切りにしていきます。フライパンを用意します。で、中火にかけます。エシャロットがひたひたになる程度の油を入れます。油が熱くなったらエシャロットを入れます。エシャロットはこんがりきつね色になるまで揚げ焼きにします。十分色づいたら取り出してキッチンペーパーを引いたお皿の上に広げて油をよく切ります。フライパンはこのまま使いたいので残った油はこしながら別の容器に移してください。豚バラ肉をカットしていきます。幅は1センチ程度にカットします。豚バラ肉は皮付きがおすすめですが、ない場合は皮がないものでも構いません。今回は食べ応えのあるよう大きめに切っていますが、お好みで1センチ角ずつに小さく切っても大丈夫です。先ほどエシャロットで使ったフライパンを再び中火にかけます。豚バラ肉をフライパンの中に入れてじっくり炒めていきます。水と油が出てきますが、そのまま炒め続けます。合間に香味野菜をみじん切りにしていきます。椎茸はまず水をよく絞ります。で、軸を取ります。それからみじん切りにしていきます。みじん切りにしたらお皿に置けておきます。次は生姜です。皮を剥いて細かいみじん切りにします。生姜は椎茸と別のお皿に入れておきます。最後にニンニクもみじん切りにします。ニンニクは生姜と同じお皿に入れておきます。炒めている豚肉の油が透明になったら、生姜とニンニク、干しエビを加えます。全体をよく香りが出るまで炒めます。香りが出たら椎茸の戻し汁、炭酸水はお肉を柔らかくする効果があるので煮込み時間を減らすために使っています。お酒を入れて強火にします。沸騰したら弱火にして、砂糖、醤油、お酢、オイスターソース、椎茸のみじん切り、揚げたエシャロット、五香粉、白胡椒もしくは黒胡椒を入れてください。全体をよく混ぜて弱火のまま30分程度煮込みます。煮込んでいる間にゆで卵を作ります。沸騰しているお湯に卵を入れてかき混ぜながら7分茹でます。これは黄身を真ん中にするために混ぜているので面倒なら必要ないです。7分茹でたらすぐに冷水にとって冷やしておきます。少し煮詰まりすぎたら炭酸水を加えてあげてください。台湾では汁が多めが好まれるそうです。卵は私は半熟が好きなので出来上がり寸前に入れて温める程度にします。豚肉が柔らかくなったら火を止めます。卵は取り出して半分にカットします。器にご飯をよそって煮込んだ豚と汁をたっぷり注いで
最後に卵を盛り付けます。完成です。はい、ということでルーロー飯でしたが、いかがでしたでしょうか。では早速試食してみたいと思います。豚肉がすごく柔らかくなっていて、味もしっかり美味しくできてると思います。今回のレシピなんですが、台湾在住の作家でコーディネーターの青木由香さんから教えていただきました。私の方で少し時間が短く、もう少し簡単にできるようにアレンジしてみましたが、なるべく本場の味を壊さないようにということで、普段私が作っているものに比べると少し手間がかかりますが、美味しいのでぜひトライしてみていただければと思っています。それから今回使用している材料の一部なんですが、青木さんの EC サイトでも購入できるということなので、そちらの URL を概要欄に載せておきますので、ぜひチェックしてみてください。またレシピに関しての質問や、こういったものが見たいというリクエストなどありましたら、ぜひ YouTube のコメント欄の方に書き込んでいただければと思います。はい、ということで今回の動画気に入っていただけましたら、ぜひ高評価とそれからチャンネル登録もお願いできればと思っています。ではまた次回に。ゴロゴロキッチンでした。